さん。
ぜ。行くぜ。怪しげな、まさか仕事人か。行くぜ。行くぜ。仕事人中村もヒルアンドね。お前さんの恨み晴らしてやったぜ。仕事人が商売繁盛か。ゾッとしねえな。残る敵は4人。次の敵はエリン、サイゾウ。やるか。お前さんの恨み晴らしたぜ。
この恨みを。晴らせぬ恨み、お願いいたします。行くぜ。行くぜ。行くぜ。奴ら許せねえ。行くぜ。奴ら許せねえ。わしは倒せるかな。ほりゃ。お前さんの恨み晴らしてやったぜ。この銭にゃないっぺえ恨みがこもってるんだ。おふい、さらわれる。初めの敵は下忍サスケ。